韓国に来たら絶対に食べてほしい鶏肉料理をご紹介。まず1つ目は、フライドチキン。サクサクとした衣とジューシーな肉にハマる人が多い人気料理です。特に甘辛いソースをあえたヤンニョンチキンは絶品。2つ目は、サムゲタン。鶏肉を使った韓国の伝統的なスープ料理。栄養豊富で体力回復や健康促進に効果があると言われています。最後は、チブタ。甘辛いソースと鶏肉が絶妙に絡み合い、食欲をそそる一品です。ぜひ、韓国に来た際にはこの3つの料理を食べてみてね。